昨日のクイズの答え。最近ね、コーチングっていうのを始めたんですね。個人個人で英会話をしっかりレッスンを録画させていただいて、私が。で、その録画をもとにね、こういう言い方すると、アメリカ人は誤解してるよっていうのを解説したり、あと英語の勉強の仕方についてね、最近なんかだと AI を使った勉強の仕方なんていうのをその人に教えたりとかっていう、そういうことをやってます。興味がある方はぜひ言ってください。で、今回例えば、ちょっと説明できないってね、言おうとしたんですけど、生徒さんが。それは、彼女は I can't explain ってこう言ってたんだけど、それだとね、アメリカ人にはすごく冷たく聞こえるの。あなたになんか説明したくないわって、そっちになっちゃうのよ。なので、It's hard to explain って言った方がいいよと。彼女これ言えたんですけどね。そういうことです。だから、そういうことを間違えないようにっていうことで、皆さんも気をつけてください。詳しくは日曜日に。さて、今日の問題。頑張って。